話は、俺がイングラシアに行く少し前に遡る。かっこいい!カビル様もかっけーす!しかり!我が主、行けております!皆の者、静まれ!中央国ユーラザニアへの使節団団長ベニマル、それから団長補佐リグル、団員のみんな期待しているぞ。ぜひとも頑張ってきてくれたまえ。テンペストは以前に比べてとてつもなく豊かになったが、まだまだ国としては経験不足だ。ユーラザニアと友好な関係を築くことができれば、向こうのいいところをどんどん取り入れ、テンペストをますます発展させることができるだろう。ただし、ユーラザニアを治めている魔王カリオンはビーストマスターの異名を持つバリバリの武闘派だ。力こそ全てとか思ってるかもしれん。もし戦いになりそうだったらすぐに帰ってこい。目的は戦いじゃない。これから気持ちよく付き合っていけるか、関係を断つか、それを確かめるためだ。テンペストのためとはいえ、我慢してまで付き合う必要はないからな。頼んだぞ。はっ、リムル様、我が輩感動しました。本来なら俺が手向くべきなんだろうけど。いえ、安全が確認されるまでは魔王の領土への立ち入りは控えるべきかと。この目で魔王カリオンが信用に足る人物かどうか見極めてまいります。頼む、いいな、絶対に喧嘩売ったりするなよ。心配無用です。頼もしい。あの喧嘩っ早かったベニマルも大人になったもんだ。リグルたちも頑張ってくれ。はい、見聞を広めてまいります。よし、それではみんなで送り出すぞ。盛大にな。いってらっしゃい。頑張れ。お兄様、お気をつけて。希望の未来へ向けての歩みか。こっちはこっちでユーラザニアの使節団受け入れの準備を進めなければならない。迎賓館の完成は間に合いそうだな。料理人の方はどうだ？はい、シュナ様が指導しています。皆物覚えもよく順調ですよ。迎賓館の接客係ですが、ベスター殿が指導してくれています。礼儀作法はお手の物ってわけか。さすがは本物の貴族だ。それから武装国家ドワルゴン訪問の日程が決まりました。ああ、ガゼル王には改めてきちんとテンペストとの国交樹立の挨拶をしておかないとな。カリュブディスの時のミリムについても納得してなさそうだから直接説明しないと。トレイニーさん、ごきげんよう、リムル様。どうしました？何かあったのですか？はい、
ジュラの大森林に獣王国ユーラザニアからの使節団が入りましたのでお知らせしようかと。おお、来たか。あと5日ほどでこのテンペストに到着すると思われます。知らせてくれてありがとう。このくらいお安い御用です。それから使節団より先に彼らが到着しそうです。彼ら？はい、英雄の。動くな！すごい。怪我はありませんか？はい、ありがとうございます。この辺りは悪い魔物が出るから気をつけなよ。ケ、かっこいい。だろ？この先のテンペストっつういい魔物の国で作ってもらったんだ。どうの馬車？いや、虎が引いてるから虎車か？まるで戦車だな。どいつもこいつも大したオーラを放ってる。特にこの二人は相当格上の魔人だな。お初にお目にかかります。ジュラテンペスト連邦国の名手リムル・テンペスト殿。私は大高のアルビス、魔王カリオン様の三獣士の一人ですわ。おお、まさか最高幹部のお出ましとは。すると、こっちもか？ふん、テンペストの名手とはどのような魔物かと思って来てみれば、弱小なるスライムではないか。我々をバカにするにも程がある。控えなさい、スフィア。あなたの振る舞いはカリオン様の顔に泥を塗るのと同じ。うるさいぞアルビス、俺に命令するな。そもそもドワーフはまだしも、矮小で小賢しく卑怯な人間どもとつるむなど、魔物の風上にも置けぬわ。随分な物言いだな。このヨウムは俺の友人で、同じ師匠についた弟弟子でもあるんだわ。それがどうした？なあヨウム、お前もバカにされたままじゃ悔しいだろ。え？俺が許すからちょっと実力を見せてやったらどうだ。おいおい旦那、平和的に行くんじゃなかったのかよ。こっちから手を出すつもりはなかったが、向こうが仕掛けてくるなら話は別だ。ほう、やるか人間。あ、いや俺は。頭、やっちゃってくださいよ。舐められたままじゃカッコつかないですぜ。しょうがねえな。黙って聞いていればリムル様への暴言の数々、我慢に我慢を重ねていましたが、どうやらその必要はなかったようです。シオンさん、あなたの相手は私です。面白い。スライムの配下がどの程度のものか、この俺
白虎僧のスフィアが確かめてくれるわ。まったく、しょうがありませんわね、スフィアは。グルーシス、代わりにあなたがあの人間の相手をなさい。いくら俺が獣王戦士団末席だからって人間の相手なんてやった。遊んでやるよ人間。俺と勝負しようってのかい。本気で行くぞ。補佐は秘書の私にお任せあれ。ここは私に。落ち。こんなもんじゃねえだろ。見せ。任せあれ。弱いぜ弱いぜ。楽しませろ。いざありません。対応策は行くぞ。こんなもんじゃねえだろ。せあれ。姉妹かの。はい、上がれ。ダリア。ピストラスク。うわあ。まずった。お旅の立ち合い、俺にて。おぼろ流。奥義セミッション。いやはや、他愛もない。はい、畳みかけます。やれ。強いな、お前。畳みかけるぞ。リムル様のそばならば怖くなどありません。遊んでやるよ。これが切り札だ。誰一人逃がさない。神の怒りが焼き貫かれろ。メギド。これが俺の覚悟だ。ち、解放します。はい、これが私の全力です。反転賞。これでも鬼人ですから。行きます。始末と参ります。受けてみな。ほら。
少し休んでてください。お旅の立ち合い、これにて、おぼろ流、奥義、一戦一戦。いや、はい、他愛もない。姉妹かの。負けたぜ。お、こんなもんだな。覚悟せよ。極大魔力だ。おいシオン、ちょっと待て。この辺り一帯を吹っ飛ばす気か。あ、こりゃ聞いてないわ。おいいぞ、来やがれ。俺と勝負しようってのかい。皆様は私がお守りします。おさは秘書の私にお任せあれ。ここは私に。これは使える。こんなもんじゃねえだろ。いいぜ。はい、弱いぜ。これならどうだ。弱いぜ。いいぜ。対応策は弱いぜ。弱いぜ。これならどうだ。弱いぜ。もっと楽しませろ。いいぜ。ここは私に。これは使える。これでどうです。それならどうだ。みんな、私も目立たねば。目に物を見よ。断層鬼人、愚か者を罰してやりました。誰一人逃がさない。神の怒りに焼き貫かれろ。メギド、これが俺の覚悟だ。休んでてください。秘書とはどんな障害も
排除せねばならないのです。パーフェクトビジネス。わかりましたね。私の出番ですね。見て、あって、せいで、いくぞ。こんなもんじゃねえだろ。こんなもんじゃねえだろ。見せ。私も目立たねば。目に物を見よ。断層鬼人。愚か者を罰してやりました。これならどうだ。それ強いな、お前。森の平和は守られましたね。それまで。もう十分です。雷管スロープっていうくらいだから、こういうこともできるよな、そりゃ。で、俺たちは合格なのか？ええ、ここまでだ。え、で、旦那、これってどうやら、俺たちは試されていたらしい。不満はない。大した強さだ。我らが対等に付き合うべき価値は十分にある。そう確信したぜ。ジュラ・テンペスト連邦国の名手リムル・テンペストとその友人を軽んじることはカリオン様に対する不敬と思え。分かったな。スフィア様の言う通りだ。この俺とこれだけやり合える人間なんざ滅多にない。嬉しいね。到着早々どうなることかと思ったが、丸く収まってよか。リムル様、これどうしましょう。気力が限界です。まったく、しょうがねえな、シオンは。シオン、撃て。ですが、俺を信じろ。は、はい、行きます。グラタリー。おしまい。なんと、さすがはカリオン様の認めしお方。あなたとあなたの国と縁ができたことに感謝を。こちらこそ、ようこそテンペストへ。こうして俺たちはユーラザニアからの使者を受け入れたのだった。はあ、幸せ。あるだけ全部飲まれちまうな、リンゴのブランディ。あるだけ？これで全部ですか？あまりたくさんは作れませんの？ああ、すまんすまん、気にしないでくれ。客人に飲ませるために作ったものだから。果物は森の恵みに頼っているから、あまり量が取れないんだ。
では、良い考えがございます。ん？我がユーラザニアは果物が豊富に取れます。こちらに回すように手配いたしましょう。いいのか？はい。なるほど。それで酒をこっちにもよこせということね。割合は？細かいことは任せる。俺はうまい酒が飲めればそれでいい。ユーラザニアの果実は品質がいいから、そこは期待してもいいぜ。ふむ、ここは専門家に任せよう。シュナ、コビーを呼んできてくれ。はい、リムル様。この人はコボルトの行商人で、今はテンペストに店を構えて商人たちのまとめ役になってくれている。リムル様、これは一体？我が国の商人代表、コビーちゃんだ。魔王の領土でも行商していたそうだし、今後の取引を一任しようと思う。え？こちら、獣王国の方々。酒以外にも気になる品があったら交渉しておいて。いやいやいや、獣王国には弱い種族は立ち入り禁止で。許可証を発行しておく。遠慮するな。カリオン様にも報告しておきますわ。コビーちゃんも獣人と似たようなもんだし、気が合うだろう。ということで、よろしく。お前さん、他の奴らみたく見学したりしなくていいのか？俺はいいんだよ。謹慎中の国標がフォビオ様にリムル様のお役に立つようにって命令されているからな。それで町の警備に混ざってんのか。そういうことだ。見回り行くっすよ。おう。じゃ、そんじゃ俺は風呂にでも。お主は剣の修行じゃ。はい。どれ、軽く揉んでやりましょうかの。私の出番ですね。補佐は秘書の私にお任せあれ。これも策のうちよ。でしょう。成敗してきますね。我に任せておけ。これも策のうちよ。真っ二つに！いざ！
何かしたか？成敗してきますね。これも策のうちよ。秘書とはどんな障害も排除せねばならないのです。パーフェクトビジネス。わかりましたね。お楽しみいただけると思います。終わらせましょう。さあ、断罪の時です。エアリアルブレード。森のことは何でもお見通しですの。スイッチ。これに任せてほしい。逃がしません。そこ。オブロ流奥義セミッション。いや、はい、他愛もない。まだまだ。俺が出る。下がっててくれ。我の本気が見たいのか。行くぞ。我必殺のドラゴニックバースト。これが我の力よ。こちらに答えますな。お、こんなもんだな。アルビスたちが帰ってからさらに数日後、こちらから送った使節団も帰ってきた。ユーラザニアの騎士団はさすがの一言です。一兵士に至るまで魔王カリオンに徹底的に鍛え上げられていました。さすがはビーストマスターというところか。他には？はい、向こうの建築物はテンペストに比べれば粗末なものでした。しかし王宮には税が殺され、富の一極集中が顕著のようです。リグルがこんなに立派で。ですが悪い意味ではありません。住人がそれを望んでいるのです。建築だけでなく工芸その他も今の我が国の技術力が上回っております。怪人たちが来てくれた上に黒兵衛やシュナがいるからな。しかし一つだけ目を見張るほどに素晴らしいものがございました。それは？農業です。我が国とは比べ物にならぬほど広大な田畑が広がり、農作物が彩り豊かに実っておりました。その技術は俺たちでも習得できそうなものか？おそらくは可能かと。よし、次の使節団には農業面を重点的に視察してもらおう。今では食料事情はかなり改善されておりますが、未だに試行錯誤を続けているものもあります。
そうした状況の改善に何か役立つかもしれません。よし、じゃあ俺はドワーフ王国へ行く準備があるから、あとはみんなに任せる。リクルト、頼んだぞ。リムル様。お許しいただけるならば、次回からはリグル殿を使節団の団長に指名してやってくださいませんか。どういうことだ。魔王カリオンは信用できる人物だと判断しました。死者を無下に扱ったりする心配はありません。ならば俺は国の守りとしてここに残る方が得策かと。ふむ、その上でリグルになら任せても大丈夫。そういうことだな。わかった、いいだろう。しかしお前がそこまで信用するなんて、カリオンは力だけの王じゃないってことだな。そうですね。実は喧嘩を売ってみたのですが、笑っていなされましたし。なん！おいおい、死者が喧嘩売るってのはどういうわけだ？業にいれば業に従え。この国での挨拶みたいなもんだろう。悪いが、リムル様と手を組むにふさわしい器か試させてもらう。ずいぶん乱暴な国だと思われてるみてえだな。違うのか。残念だが、あながち間違ってもねえんだよな。接近を感知しました。さっさと終わらそうぜ。始めましょう。補佐は秘書の私にお任せあれ。動きだ。この世から消えるがいい。に任せよ。失礼いたしました。まだあるかねえよ。聞かねえよ。参るぞ。
お任せを。そこ逃がしません。とっておきだ。面目ない。俺が出る。下がっててくれ。秘書とはどんな障害も排除せねばならないのです。パーフェクトビジネス。わかりましたね。この世から消えるがいい。これで終わりだ。エストロワー。マジか。仇は取りますので。いただけると思いますか。終わらせましょう。さあ、断罪の時です。エアリアルブレード。森のことは何でもお見通しですの。マジかよ。行くぞ。やれ必殺のドラゴニックバースト。これが我の力よ。マジかよ。彼に任せておけ。逃がしません。そこ耐えてみせろよ。試してみるか。私も目立たねば。目に物を見よ。断層鬼人。愚か者を罰してやりました。ありえない。森の平和は守られましたね。おま、それヘルフレアなんかはさすがに使えないので、コテンパンに負けました。俺もまだまだです。お前だ。ですがフォビオには勝ちましたよ。ダメだ。こいつはやっぱり外に出してはいけない男だった。翌日、今度は俺がドワルゴンへ向けて出発したのだった。補佐役にシュナ、そして里帰りの意味も兼ねてドワーフの怪人たちも連れて行こうって話だったんだが、久々にドワルゴンでゆっくりさせてもらえるなんてありがてえ話で。そう言ってもらえると俺も嬉しいよ。この国は本当にお前たちがいたからここまで立派になったんだ。
そう言ってもらえると職人冥利に尽きるってもんでさ。ご覧の通りのご機嫌シオンさんも一緒に来てしまった。こいつはベニマル以上に外に出してはならないタイプだと思ったんだが。シュナ様がリムル様と旅行？ずるいです！ずるいのです！シュナ様だけリムル様と遊びに行くだなんて！いや、旅行じゃなくて仕事。シオン様ご乱心！落ち着いてくだされ！とまあ、泣くはわめくは暴れるわ。置いていったらリグルトたちがかわいそうなので連れて行くことにしたのだった。リムル様、見てください。カリュブディスとの戦いでボロボロになった道がもうほとんど片付いています。ほんとだ、仕事が早いな。さすがケルドたち。ゲルド様、石畳の追加発注をお願いします。わかった、採石場に連絡しておく。はい。お、あれは。おーい、ゲルド。今日がドワーフ王国への出発の日でしたか。ああ、道が整っているから揺れも少なくて快適だよ。そうだ、これこれは？ビールだ。飲みすぎるなよ。ほう！ありがとう、リムル様！よ、兄貴。元気そうで何よりだ。久しぶりだな、元気か。俺はリムルの旦那の元で楽しくやってたぜ。で、リムル殿はどこだ？え？あの方は今や国賓だからな。まずは挨拶をしなきゃならんのだが、一体どこにいるんだ？ここに…って、そっか、スライムの時の俺しか知らないのか。ん？リムルの旦那だ。まあ、いろいろあってな。リムル殿も、お元気そうで何よりです。じゃあこちらへ。久しいな、リムルよ。シンシア、リムル、私の思い通りにならない存在。本当に憎たらしいところがよく似てるスライムだこと。いなくなってせいせいしたわ。前はあんなにもあのスライムが欲しくてしょうがなかったのに。
まあどの道ベルドラの因子を持つ魔物なんて最初から私にコントロールできなかったんだろうけど。母様はパパが欲しいんですよね。私もですけど。まあそうね、殺してでも手に入れたいと思うくらいにはね。じゃあパパの理想を叶えてあげたらどうでしょう。パパも喜ぶし、それでもし母様とパパが仲良くなれたら私も嬉しい。はあ、リムルの理想ね。ずいぶん前に一度だけ試したことがあるわ。本当ですか？それでどうなったんですか？どうなったも何も、失敗したから代わりにあなたを。いや、何でもないわ。そうね、あの時は鏡よ鏡、水たまりでもドブでも何でもいいわ。あのスライムよ、リムルテンペストを映しなさい。なんだ？排水口が光ってる。これも異世界ならではなのか？何を考えてるのか。ゴブリンたちと町を作り始めた謎のスライム、無限牢獄ごとベルドラを飲み込んだ怪物。あなたの理想と引き換えにあなたの全てを奪ってあげるねえ、スライムさん、あなたの理想叶えてあげましょう。なんだ急に。誰だ？ランプのせいみたいなこと言って。磨かれたランプでもドブでも反射さえできればいつでもあなたの理想を叶えてあげるわ。どう？何かあるでしょ？そんな都合のいいこと、いや、ありえるか。望んだらいろんなスキルが身についてたわけだし。やっぱりこのスライムただの魔物じゃないわね。望んだだけでスキルを獲得してるなんて普通じゃない。だけど、どれだけ能力に恵まれたとしても上を望まざるを得ないのが生き物の差があるんでしょ。あなたにも今よりももっと優れた自分自身の理想像が、もっとなりたい自分になってみたいでしょ。さあさあ。なんか妙なのに絡まれたぞ。俺の理想？んなもん、今は衣食住が最優先だしな。そんなしょうもないものじゃなくて、もっと壮大な理想を思い浮かべなさい。こっちは死活問題なんだけど。壮大な理想って言われてもな。そうだな、ゆくゆくは家とか水道とか。うん、とりあえずトイレ作りたいな。違うのよ、こんなのじゃなくて。痛い足。もうなんで
足元に便器があるのよ。もっとマシな理想を言いなさいよ。ブフ、地面に便器が生えてる妙な光景だけどすごいな。本当に何でも叶えられるみたいだな。そうよ、だから早く理想のあなたの姿を思い浮かべなさい。私があなたを生まれ変わらせてあげる。そう言われてもな、もう生まれ変わった後だしな。生まれ変わった？まさか転生？この体も別に不満ってわけでもないし、強いて言うなら一回くらいは元の自分に戻ってみたいかもな。久々にこの顔見れた。勇者？英雄？冒険者？魔素のかけらも感じさせない姿だけど。んなもん持ってる会社員いたらビビるわ。無理無理無理、私のメガロマニアは理想を具現化してその理想体が本物を殺すスキルなのに。どう見てもこの成人男性じゃ強力なスキルを持ってる魔物なんて殺せるわけないじゃない。用が済んだなら俺もう行くぞ。まさか排水口の詰まりを直してたらトイレのせいに出会うとはな。誰がトイレのせいよ。私は鏡の、あ、ちょ、待ちなさい。あー、もう今回の記憶は絶対思い出さないでちょうだい。いらない、こんな建物、こんな町、いらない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 、こんなハリボテなんていらない。もう何度も作って遊んで壊して、残るのはいつだっていつだって虚しさだけだったんだから。すっきりした？そりゃするわよ、だってここにはなんにもないんだもの。母様、具合悪いんですか？いいも悪いもない、私には虚無しかない。ここにどんな町を作っても、どんな生き物を生み出しても、全部は虚像。母様、そっか、ここにパパのコピーを作っても、私も母様も虚しいだけ、ですよね。母様、絶対本物のパパを連れてきます。私、母様の娘でもあるんですから。